はい、どうも、都市伝説ミュージアムです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今回はですね、前回やりましたメキシコの暗殺者養成所の回でですね、募集しました人生でものすごい裏切りにあったかどうかというようなね、はい、お便りなんですけれども、はいはい、こちらも続々と、届いておりますので、皆さんね、結構裏切られてきているようだったんで。はい、不幸のコメントだね。かなりね、物によってはね、ちょっと引いちゃったような気がしましたんで、ちょっとそれ読むかはちょっとあれなんですけど、まあ、読みやすいのからいきたいと思います。わかりました。はい。では、おっさんゴリラさんからいただきます。この人じゃ裏切られてんの？絶対。まだまだ。ああ、違うんだ。この人、いいお話なんです。あ、いいお話。はい、はい、はい。はじめまして、おっさんゴリラと申します。はい。します。メキシコの回を拝見させていただき、唯一投稿できる話があると思い、コメントに記載したのですが、表示されなかったため DM で投稿させていただきましたと、はい。私が生まれ育った沖縄県にはモアイというシステムがあり、職場の同僚や友人または親族など複数の人が集まり、毎月一定の金額を納め、集まったお金を毎月順番に一人の人間が受け取るというシステムになります。ここから本題ですが、はい、高校生の頃に友人内でモアイを行うことになり、7名のメンバーが集まりました。初めてのモアイということもあり、特にルール決めをせず、とりあえず月1万円のモアイを行うことで決定をしました。うん、とりあえず初めてのモアイということで、台帳の書き方も含め、いろいろと注意するべき点や教えることがあるとの理由で、最終的には友人の父親も参加することとなり、合計8名となりました。うん、受け取る順番などいろいろと決め事をする中で、なぜか1回目に受け取るのはその友人の父親ということとなり、うん、私たちは特に何も考えず了承し、それぞれ受け取る順番を決め、早速1回目のモアイをスタートすることになりました。集めたお金7万円は友人の父親に渡し、そこで1回目は終了となり、うん、次回は翌月の何日でと決め、その場を解散しました。それから数日後、その友人の父親は集めた7万円を握りしめ失踪。友人の家族は警察に捜索願いを出すも見つからず、その時の友人の心境は最悪なものだったと思います。うん、私たちはお金のことはもういいからと友人には伝えたが、友人の気は済まなかったようで、毎月一人ずつお金を返済していたのを思い出します。それから数年後、高校を卒業した私たちは、それぞれ就職するものや進学するものなど、うん、新しい人生をスタートしており、私は地元沖縄で就職をし、忙しい日々を送っておりました。ある年の大晦日、職場での忘年会から帰宅する途中、とある風俗街にいて友人の父親を発見。その父親は風俗店のキャッチをしている様子でした。うん、私は声をかける前に友人に連絡をし、父親が見つかった旨を告げ、友人に来てもらうことにしました。そこには友人とその母親、姉妹など家族が勢ぞろい。とりあえず近場に個室のある比較的静かな居酒屋を予約し、風俗店の店長らしき人に理由を伝え、その居酒屋へ移動することになりました。私は帰るタイミングを見逃し、なぜか一緒に行く羽目になり、とにかく落ち着いて話ができるようにと全員分のコーヒーを注文し、隅っこの方で存在を消すかのごとく静かに座っておりました。うん、まず母親から、今までどこで何をしていたのかなど、いろいろと質問が始まり、涙を流す場面などもあり、とりあえず落ち着いて話し合いができていることに安堵をし、そろそろ私は帰ろうかと思っていた矢先のこと、友人からなぜモアイの金を受け取った後失踪したのか、うん、と質問が飛びました。一瞬場の空気が止まった後、父親からの回答に絶句。モアイは注意が必要だって言っただろ、それを身をもって教えようかと思った。え？との答えに、私を含め家族一同顎が外れるほどの口が開き、 BGM には除夜の鐘が聞こえてくるという何とも言えない時間を過ごしました。
以上、人生観は特に変わらないが裏切られた話でした。長文失礼しました。私都市伝説や心霊系などとても大好きで、都市ボーイ様の動画を糧に日々頑張って生きております。ありがとうございます。紳士ともご自愛くださいませ、ってことでいただきました。なんかいろいろ面白い話だなと思ってて、うん、そういえばお父さんの次は誰々って決まってるってことですね。そうそう、だから毎月1人の人にあの7人分のお金がまあ行くって、だからまとまったお金が得られるっていうのは保険にちょっと似てるような感じだけど、なんかそれがまず珍しいなって思ったのと、それをいきなり持ち逃げされるっていう、しかも友達の親っていうね、気まずい感じの。いや、友達だったらまだわかるけどさ。そうそう、友達の親だから、ね。親だから、ね。で、友達はいるんだよ。うん、親だけ失踪して。そうよね。しかも、ワンターン目でしょ。そう、ワンターン目。いや、次回ってくるときはわかるのよ。最初に行くかって思うよね。だから最初に行ったってことはもう、話し合いしてるときから、持ってったろって思ったってことよね。そうそう。で、まあ、理由を聞いたら、いや、モアイの注意が必要だって言ったら、それを身をもって教えたんだよっていう感じで言ってきたと。かなりの長期スパンを、経て理由が分かったという、なんかね、面白い話だったんで。数万円以下ってことよな。だから身の回りの大事さっていうのが。そっから逃げるんだから。うん。まあまあ、そもそももう逃げる気だったから、まあ、ちょうどいいタイミングでモアイが始まってて、そこを入り込んだとか。うん。しかも、いろんなモアイ入ってたかもしれないね。逃げるが先か、そう。モアイが先か。だって、いろんなコミュニティのモアイがあるから、全部のモアイに、そのタイミングで逃げるようにやってたかもしれないけどね。いろいろ考えることがあるなと思った。相当頭いいのかな。頭は悪いだろ。どう考えても。おい、面白い話でも。変な話だな。変な話。なんか。読みました。はい。ありがとうございます。はい。じゃあね、ここからちょっと、ドロドロした感じも出てきますけども。ミヤさんからいただきました。いつも楽しく視聴させていただいております。初めて書き込ませていただきます。おはようございます。殺し屋の話ほど壮大ではないのですが、私が以前結婚していた時の話です。はい。学生時代から10年付き合った彼と結婚して半年後、彼の会社の同僚であり共通の友人である友達から、あの人会社に派遣に来た女の子と浮気してるよと垂れ込みがありました。友人はひどく怒っており、社内の風紀も乱れていてひどいし、何より奥さんがかわいそうだととても親身に味方してくれました。詳しく当人からも話を聞いてみると、会社の昼休みにホテルに行ったり、私が土日に用事があって家を空けている間にその子を連れ込んでいたという事実が発覚。揉めに揉めましたが、彼は私とよりを戻すということで話がまとまったので、彼女を会社の近所の喫茶店に呼び出し、三者面談をして話を終わらせようとしたのですが、最後の最後、面談の席で彼が、やっぱり彼女の方を取ろうと思う。と、さよなら逆転ホームランをぶっ放しました。はい、迷惑かけてごめんなさいね、という話で終わらせるつもりでいた私は、すべての意味がわからず、頭が真っ白に。一瞬日本の言語が分からなくなったかと錯覚したほどでした。そして彼と彼女はハッピーエンド感を出しまくりで、後から駆けつけた垂れ込みをした共通の友人たちも集まって、よかった、一時はどうなることかと思ったけど、話がまとまってよかったよ、と、完全に手のひらを返しており、すごくみんな幸せそう。一番の被害者である私が悪者のように完全に置いてけぼりの空気の中、そういうこと。当時24年の人生の価値観が全てジェンガのごとく崩れ去り、彼も失い、友達も失って全てに裏切られた気持ちになりました。その後ですが、結婚半年でドロドロの末に若くして離婚をした私は、訓練を重ねて独首権を手に入れ、復讐に身をやつすこともなく、感情をなくし100人殺しを達成することもなく、ただただひっそりと地味に生き、現在は真夜中に当時の出来事を布団の中で思い出した、ムカついて眠れなくなる程度の人生を歩んでおります。
極めて個人的かつクソほどにつまらない話でしたが、普通に生きてきた人生の価値観を見事にひっくり返された事件と聞いて、うん、お二人に笑っていただければと思い書かせていただきました、はい、秘密クラブにも加入しているので、これからもお二人の楽しい、はい、配信楽しみにしております。長文失礼しました、はい、林さん可愛いということでいただきました、うん、かなりの20代でなかなかの修羅場をくぐっているなという感じですけれども、なんか修羅場の深さが言葉の鋭さに出てますよね。そうね、うん、あのちょくちょくやっぱり、うん、なんていうかまだ毒が抜けてないなって感じが見受けられるところがあったりとか、うん、どうやったって復讐できるの、読書券っていう一番きつい方法を使って復讐しようとしてるのがね自分も辛いからね、うん、そう訓練重ねなきゃいけないから、ね、くーっと毒の詰めた亀の中に手を突っ込んでね、うん、手が痛んでいくっていう、うん、いやあれよくよく覚えましたね読書券ねいや覚えてないのよ布団の中で思い出して急に眠れなくなるっていうぐらいで今は住んでると。えよかったよかった。でもあるよね、その昔のこと思い出して、うん、あーってなるときね、うん、いや、うん、でもさ垂れ込みしてきた側が相手についてるってもうよくわかんないわ、なんか。こっちの方が幸せかなって思ったとか、そういうことなのね。そういうことか。こっちが、これでまとまってんなら OK じゃないみたいな感じで考えたのか。その浮気相手の中でね。そうそうそう。あで3人も納得してんならそれでいいじゃんっていう感じにしたんじゃないかなと思うけど。それだけの人が納得しなかったらあなたが悪いのでは。いやいや。何かあったのかもよ。なかなかね、ちょっとわかんないですけど。これはなかなかきついな。いや、きついよね。自分だと思ったらちょっとやだわ。俺だったら読書券学ぶわ。うん、マジでやりかねないね。マジで学ぶ。亀、うん、買ってくるわ。その日に。いやね、ちょっと怖いなと思いました。うん、はい。メガネメガネさんからいただきました。はい、ありがとうございます。いつも楽しく配置をさせていただいております、はい。幼少期は海外で過ごしました。あなたは声が小さい。もっと自分に自信を持って主張しなさい。他には爆発物や拳銃かもしれないから、ゴミ箱、落ちているゴミ、箱は絶対触らないこと、うん、いや、小さい子は一人で出歩かない、親と手を離したら二度と会えないと考えなさいと教わりました、うん。日本には小学校から来ました。同級生や先生に声がうるさい、主張が強いと言われ、中学高校時代は何も考えず流されながら苦笑いして過ごすようになりました。そして20代に気の合う仲間に出会いました、うん、何でも肯定してくれるし奢ってくれるし居心地が良かったです。実家に帰ると家族の小言がうるさいのでまたたまり場に行きいつまでもいていいよと言ってくれるので家にも帰らなくなりました。ある時たまり場の家で気づいたら正座で3時間ほど泣きながら死にたいと考えている自分に気がついてそのまま失神してしまいました。カウンセリングに行ってみたところ、あなたの状況は軟禁状態でなおかつマインドコントロール下にありますと言われました。あなたの感情すべて矛先をなくし物や甘い言葉でそそのかされていますよね。それは本当に友達ですか。飴と鞭で地雷原みたいな人に振り回され、その後うつ病となり、ほぼ寝たきりでした。人として立ち直るのに5年とカウンセリングや薬代で貯金がなくなりました。心身ともに健康は失ってから大切さに気づきました。お母さん、うつ病の人に元気出しなさい。禁句です。ちなみに自分が地雷原の元を去った後、地雷原も支配したい人がいなくなったため、うつ病になったと風の噂で聞きました。っていうのをいただいたんですけども、わかりましたこれ。いや、亡くなった後に部屋で見つけた手紙じゃないよね。いや違う違う、生きてる。いや怖いんだけど。要はだから気がついたらマインドコントロールされてたっていう話よね。すごいよね。うん。でもこれマジでリアルにマインドコントロールというかするパターンの結構典型例で。うんその弱ってる状況の時に声かけて、うん、でいい言葉とか、ね、肯定するようなことをずっと言い続けると、その人にとってすごいその人が、うん、もう全てになってくるみたいな感じってあるんで、もうそのなんかすごい典型的にやられてるなっていう感じがあったんですけどね、僕知らないうちにマインドコントロールしてるかなっていう時があって、うん、
あるね、してる、うん、そう、同い年の夢追い人と話したのよ。うん、その人とすごい仲良くなって、ある日に、うん、ふって急に何かにね、何かがなんか降りてきたみたいな顔すんのよ。ふってなって、うんうんうん、メシアだって言われたことありますよ。僕、怖くって逃げたもん。なんか、仲良かったけど。理由は何なん？わかんない。なんだろう、何を思ってそんなことになったんだろうね。だから知らないうちにマインドコントロールかけてたのかなって今聞いて思ったわ。へぇ、もうそれから会ってないもんね、まあ。悪気がなくてかけるとかあんのかな、あん、ね、マインドコントロールとか。本当に僕、その人は結構悩んでる人で。うん、悩み相談。そうそうそう、悩み相談とか、まあ芸人さんやったんで、うん、まあネタとかね、いろいろ作ったり一緒にしてって、受けたんですよ。で、うん、まあある事務所で、受けたトップまで行ったんですよね。うんうん、タイグループのトップね。タイグループトップまで行った時に、その後ご飯食べてたらメシアだって急に言われて、目も違うのよなんか。メシアだって言われて、なんか抱きしめようとしてから怖くって逃げて。それはでもちょっとわかるかもね。そっから会ってないのね。今まで何もかもが否定されてきてたのに、うんまあね、その人のアドバイス聞いたら、うんうまくいき始めたって、それはなるかもね、ちょっと。怖かった。気持ち悪いな、その話。目が怖かった、すごく。へぇ、うん、時岸本さんもありますもんね。俺の時、メシアだっていう。言わねえよ。1ミリも思わない。いや、思えや。はい。じゃあ、ちょっと最後いこうか。はい。はい、ご自由にどうぞさんからいただきました。はい、ありがとうございます。家族の話ですが、私、一つ上の姉、父と母の4人家族でした、うん。私が高校生に上がったくらいから、父のどこでこさえたかわからない借金が発覚し、家族がどんどん貧乏になっていきました。母はパート三昧、私も姉も学業そっちのけでバイトしまくりでなんとか生活をしていました、うん。私が高校卒業した頃も借金はなかなか減らず、手っ取り早く稼ぐために家族に内緒で風俗で働くようになりました。そこから死に物狂いで働き、借金完済まであとわずかとなった頃、父が死にました。金銭トラブルで揉めた末に同僚に殺されたそうです。父の借金はその人から借りていたものでした。かっこ怖い人とつながりがあったみたいです。同僚は逮捕され、慰謝料でなんとか残りの借金を返せました。父の葬儀で姉から父の借金の理由を聞かされました。風俗でした。風俗でお気に入りの嬢に貢ぐために借金してまで通っていたそうです、うん。父の風俗で作った借金を返すために私は風俗で働いていたのです。母と私と姉があんなに汗水流して働いていた時に、お前は違う汗流してたんかいと怒りを通り越し、失望しました。あの借金がなければ大学とか行けたんだろうなぁと、じわじわと私と家族の人生が変わった出来事でした。今年の7月にちょうど同僚の男が出所したそうなので、思い出してコメントしてみました。拙い文章で失礼しました。という、やつです。笑っていいのか？いやいや、わかんない。我慢をしたけど。ちょくちょく、これ笑かしに来てんかなっていうのは入ってくるから。わかんない。その人の口調なんかなとか。でも、俺、最初の、その、オカルトネームがご自由にどうぞだったから、うんうん、それも含めいいのかなって思ったけどね。うん、じゃあ、笑っちゃうけど。いや、でも皮肉な話だなと思ってね。親父の借金のために始めた風俗が、うん、実は親父の借金風俗だったっていうね。うん、なんか皮肉な。そんなお金かかんの？僕行ったことないかわかんない。そんなお金かかんの？いいとこ行ったってことかな？1回とか、そういうのだったら多分、うん、かかんの、ね、そこまでだと思うんだけど、うん、やっぱりハマる人って、プレゼントとかしたりするんですよ。うんプレゼントしていいんだ。いい、全然。ただ、もらうもらわないわ、ジョーメジーって感じなんだけど、うんうん、でもやっぱり高価なものとかもそうだし、うん、なんか何欲しが、それこそアマゾン欲しいものリストじゃないけど、みたいなの出してる子もいるし、だそういうので、むしろお金かかったのかなとか思ってね。うん、なんかご飯食べ行ったりとか、そのまあでも毎日行く人とかもいるのよ、そのハマっちゃって。そうすると、1日で3万とかだと考えても、ああ、すごいね。週で、うん、で、20万ぐらいかかっちゃうよね。うわ。3721ですね。すごいね。だから、それが月だったら、100万近く。まあ、100万近くいくから、うんうん、そう考えるとね、なかなかですけども。すごいね。だから、まあ、そりゃ終わらないよなっていうね。うん
感じですけど。全部違う女の子だったら面白いな。一人じゃのうて。全部違う女の子。もう全部行きたいみたいな。あり得るけどね。もうその地域のお店の子。でもなんかそういう人はどっちかっていうと、遊び慣れてるタイプだと思うんで、うんうん、どっぱまらない人に。あ、そうかそうか。うん、いいところで、ちょっと引けるんだ、体をね。行けるって思って、うん、どっぱまる人の方がやばいことが多いから。じゃあそこはね、うん。でもそうか。難しいね、それ。自分がでも稼ぐためにはそれをやんなきゃいけないっていうことだしね。なんかすごい皮肉な話だなと思って。後で知ったっていうのもね、うんうん、きついわ。確かに。はい。ということで、ね、皆さんから裏切られた話いただきましたけども、はい、なかなかの人生を皆さん歩んでらっしゃるということで。僕らなんてまだまだですね。うん。本当育ちが良くて良かったと思いましたね。家族に感謝するな。うん、まあまあ、確かにこういうの聞いて。いや、僕もね、別にそんなにすげえいいとは思ってなかったけど、うんうん、はいはい、まあ、他と比べたら、まあ、そこまで悪くなかったなって思える。うちもいい家だわ、本当に。感じでしたけども。はい。なんでね、まだなんかいろいろコメントはいっぱいあって、面白いのもあったんですけど、はい、ちょっと読みづらいのとかもあったので、あ、そうなんですね。そういう方は、前回のやつのコメントを見ていただければと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。